今の時代こそ、当然ほらうちも時代に合わせて週休2日でもやってるし、給料もいいし、充実してるけど、だけど、そんな人と同じことやってたら成功なんかできないよって。だから、やりたいやつは、やっぱり自分の意思でやってよ。だから働く人は、一回前様で働く人もいるし。だけど、辞めてないし、結局、自分どころのスタッフに腫れ物を扱うに付き合ってたら、いい関係性になって戻るんですよ。だから、いいことばっかり言って、やってたら強い人材なんか作れない。俺はそう思ってるね。だから、こんな時代だからこそ、そういう泥臭いことをやっぱしっかりやっていくっていうのが、俺は大切。